自分には価値がないと思った時に見る動画。周りと比べて自分なんてと落ち込んでいませんか？空海の密教の教えの根底にはこんな言葉があります。それ仏法はるかにあらず、心中にしてすなわち近し。仏の知恵や素晴らしい価値は遠くのどこかにあるのではない。あなた自身の心の中にこそすでに存在しているという意味です。空海はすべての人が生まれながらにして最高の宝輝きを持っていると説きました。ただ日々の不安やストレスという泥でその宝が見えなくなっているだけ。あなたにはあなただけの絶対的な価値があります。泥を洗い流し、自分を信じてあげてください。